はい、早速お二人ご登場いただきました。フォトセッションからスタートいたします。ということで、以上でこちら撮影タイム終了となります。ありがとうございました。はい、さあそれではお二人にマイクをお受け取りいただき、まずはご挨拶を頂戴したいと思います。はい、挨拶からお願いします。こんにちは、ゼロベースマンのソンメティです。今日はよろしくお願いします。MC ホワイトです。ありがとうございます。はい、僕はゼロベースマンのパクボーです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、この後、本格的なトークを始める前にですね、今日が初出し、初めてとなります。番組スポット映像が完成したということなので、お二人と一緒にですね、今日は見ていきたいと思います。ちょっとご移動いただけますか？はい、じゃあお願いします。アイドルのファンが望むものは何でも叶えてくれるゼロベースワンのファンのオフィスイブンです。はい、ということでご覧いただきました。いや、実際にね、コノクさん今 MC として登場してましたけれど、映像出来上がったものを見てみていかがですか？じゃあコノクさんから聞いていきましょうか。なんか恥ずかしいけど되게 부끄러운데요. 그래도 이렇게 같이 재밌게 촬영한 영상이 또 재밌게 편집이 돼서 나오니까 또 1화가 너무너무 기대가 되고 또 매튜 형도 어떻게 촬영을 할지 되게 기대가 되는 것 같습니다. はい、まずですね、とても恥ずかしいなと思いました。でもやはりこういうふうに楽しい姿を撮影されて編集されたものを見て、とっても一夜から期待できますね。またソクさんの番がとても期待できますね。はい、ということで、マッシュさん今期待されてるって言われましたけど、映像を見ていかがでした？ 일단 건웅이 너무 잘생기게 나와서 너무 좋았고요. 건웅이 일단 MC를 너무 잘해서 예능을 너무 잘해서 저도 너무 기대됩니다. 아직은 못 봤는데 건웅이 100% 재밌게 할 건 거 알고 있어서 빨리 나왔으면 좋겠습니다. はい、ですね、ゴンさんは本当に MC が上手で、とてもかっこよくて、で盛り上げるのもとっても上手な方で、進行もものすごく上手なんですね。ですからまだ映像は見てないんですけども、100% すごいものになるんだろうなというふうに思っています。はい、ワクワクしますよね、皆さんも。さあ、それではここからはお二人にお座りいただいてお話を伺っていきたいと思いますので、椅子の準備をお願いします。さあ、ここからはゼロベースワンの万能オフィス番組発表会本格的に開始したいと思いますが、まずは私の方からですね、ゼロベースワンの万能オフィス基本情報をお伝えします。ゼロベースワンの万能オフィスは映画やドラマはもちろん、独占配信のオリジナル韓流作品やスポーツ、音楽ライブまで豊富なコンテンツに出会えるNTT ドコモが提供する映像配信サービスレミノが K-POP 第5世代を代表する大人気グループゼロベースワンと送るオリジナルバラエティとして来月4月14日より独占配信がスタートするプログラムとなっています。
今日お越しいただきましたソク・マシューさん、パク・ゴヌクさんは番組 MC、そして日本のファンの願いを叶えてくれる特別な空間万能オフィスの代理として毎回インターンとしてオフィスに訪れるゲストと共に様々な依頼を解決していくオリジナルバラエティ番組となっています。ということで、ゼロベースワンの万能オフィス代理をお二人が務めているということなので、本日はお二人ともゼリ人らしくですね、マシューさん、ゴヌクさん、スーツを着て来てくれました。着心地はどうですか、ゴヌクさん。 일단 저희가 또 무대를 많이 하기 때문에 정장을 입을 일이 또 굉장히 많은데 또 이 프로그램을 위해서 또 입으니까 기분이 좀 새롭고 뭔가 이 정장에 또 책임감이 좀 더해진 것 같습니다. はい、実はですね、私はステージでこういうスーツ、正装を着ることがとても多いんですね。ですから、こういうプログラムでこういうスーツを着ることについては、とても新鮮な気持ちでありますし、また責任感も感じますね。はい、ということで、ちょっとまたね、ゴヌクさんとは違うスタイルのスーツをマシューさん着てますけれども、どうですか？ 저요. はい、 아 제가 이거 입었으면요. 私がこれを着てるということですよね。そうです。 아 우리가. はい。 네. 건웅이는 이런 긴 느낌을 너무 잘 어울리고 어, 건웅이가 이런 옷을 잘 소화해요. 엄청 비율이 예쁘고 너무 멋있는 모습인데 저도 건웅이처럼 멋진 오빠 같은 모습을 うん、 보여주고 싶습니다. はい、ゴヌクさんはですね、こういう長いものがとても似合うんですね。はいやはりこの、なんて言うんでしょうか、着こなせる、またスタイル、比率もいいですし、とっても似合ってます。で、とても素敵だと思います。ですから私もゴヌクさんに負けないぐらい、もう素敵なお兄さんのような、そういう着こなしをしていきたいと思います。はい。そんな着こなしをしていきたい。マシューさんのスーツ姿、ゴヌクさんから見てどうですか？お兄さんみたいな雰囲気出てます？はい。 건웅이 100%요. 아. 항상 너무 멋진 아. 오빠 모습이 납니다. はい、100%やはりもう完璧にお兄さんの姿が出ていますね。ゴヌクさんから見てマシューさんどうですか？ 배치 형은 귀여울 때는 또 엄청 귀엽고 멋있을 때는 엄청 멋있는 사람인 것 같은데 오늘은 되게 멋있는 그 만능 오피스의 대리님인 것 같습니다. マシューさんもとてもすごくかっこいいんですね。で、可愛い時とかっこいい時があるんですけども、今日に関しては本当に代理としてのかっこよさがすごく出てると思います。はい。二人ともバッチリ決めてきてくれましたが、今回のゼロベースワンの万能オフィスがお二人にとっては初めての日本での MC 番組ということで、最初にこのお話が来た時はどんな思いでしたか？じゃあゴヌクさんから教えてもらえますか？ 맨 처음에 이제 회사에서 이렇게 일본 OTT 프로그램의 MC를 맡게 됐다라고 할 때는 또 기대도 굉장히 많았고 걱정도 굉장히 많았던 게 이제 일본에서 한국 아이돌이 MC를 한다는 것 자체가 조금은 어떻게 보면 좀 부담이 될 수 있는 상황이었기 때문에 좀 더 일본어도 잘해야 되지 않나 이런 고민도 많이 했는데 촬영 때 보니까 너무 재밌게 또 뭔가 컨텐츠를 만들어 주시는 것 같아서 너무 재밌게 촬영했던 것 같습니다. はい、ですね、まず最初に会社の方からこの配信サイトの MC を務めることになったと聞いたときに、もう期待も多かったんですけど、やはり心配事も多かったですね。というのは、日本で韓国のアイドルがこの MC をやることについてのプレッシャーというのがとてもありまして、日本語もうまく話せなければいけないという悩みもありました。ですが実際に撮影を始めたときにとても楽しく面白いコンテンツにしてくれたと思っています。はい、ゴヌクさんの日本語もじゃあたくさん聞けそうですね、これから。はい、もちろんです。お、素晴らしい。さあ一方、マシューさんは最初にこのお話をいただいた時どんなお気持ちでしたか？ 일단 저도 엄청 긴장을 했어요. 근데 너무 놀랐어요. 너무 감동을 받았어요.
그래서 MC를 해본 적은 없는데 엄청 기대를 했고 이 기대감을 채워야 되겠다. 그래서 엄청 열심히 일하고 싶고 사실 건웅이랑 같이 한다고 들어서 마음이 훨씬 더 편해졌다고 생각했습니다. 건웅이는 나의 앵커, 나를 잘 이렇게 해주는 사람인데 그래서 너무 감사했고 너무 재밌게 할 거라고 생각해서 엄청 기대했습니다. はい、私もですね、最初このお仕事の依頼が来た時はとても緊張しましたけども、それと同時に嬉しく思いましたし、感動もいたしました。また MC の経験がないので、その皆さんの期待を埋めるために一生懸命頑張らなければいけないというふうに思いました。また相手がモヌクさんということで、モヌクさんと一緒にやれるのであれば、もう気楽にリラックスしてやれるというふうに思いましたし、彼はとても盛り上げてくれる、私のことをとても助けてくれる人なので、心から感謝していますし、これから面白いコンテンツが出来上がるというふうに期待もしています。はい、ワクワクします。さあ、ゼロベースワンの他のメンバーの皆さんも今回お二人の MC をたくさん応援してくれたと思いますが、どんな応援メッセージ、アドバイスみたいなのありましたか？ 일단 한국의 음악 방송에 MC를 하고 있는 친구가 저희 제로베이스에 굉장히 많기 때문에 또 MC를 하고 다른 타 아티스트 분들을 만나서 이렇게 같이 촬영을 하는 거에 있어서 뭔가 팁을 많이 줬던 것 같고요. 긴장하지 말고 뭔가 건웅이랑 매튜 둘 다 너무 잘하는 사람이니까 본인의 페이스대로 조금 잘 끌어나가면 재밌을 것 같다 이렇게 얘기해 줬던 것 같습니다. ですね、メンバーの中には音楽の MC をやってる方がたくさんいるので、その時に言われたんですけども、あまりアーティストに会ってもあまり緊張せずに撮影をするようにというふうにちょっとアドバイスをいただきました。でまたコルユさんもマッシューさんもとてもうまくやるので、自分たちのペースでうまく引っ張っていけばとても楽しい撮影になるよというふうにも言われました。さあ実際先ほどね、映像を見ていて、今お言葉にあったように他のアイドルのグループの皆さんが登場したり、撮影現場の雰囲気がね、実際伝わってきましたけど、コヌクさんも実際撮影されたということで、どうでしたか？ 일단 다행히도 첫 촬영을 이제 저희랑 같이 오디션 프로그램을 했던 이분 친구들이랑 하게 돼서 저도 마음 너무 편하게 또 재밌게 촬영을 했던 것 같고, 이분 친구들에게도 너무 고맙게도 제가 첫 MC인 거를 첫 촬영인 걸 더 알고 너무 편하게 잘 저를 도와줬던 것 같아서 너무 고맙다고 전해주고 싶습니다. はい、まずですね、私が最初に1回目の撮影をした時にはオーディション番組で一緒だったイーブンの方たちがいらっしゃったんですけども、そういうこともあってとてもリラックスして楽しく撮影をすることができました。またイーブンの方々たちも私が初めてこの MC を務めるということでとても盛り上げてくれて手伝ってくれたことにとても心から感謝を伝えたいと思います。はい、めちゃめちゃ楽しそうでしたもんね。ありがとうございます。はい。さあ一方、マシュさんはこれから撮影ということなんですけれども、緊張してますか？撮影の意気込み教えてください。 네, 엄청 긴장을 하는데 그래서 제가 건웅이한테 벌써 물어봤어요. 어떻게 했는지. 건웅이는 그냥 재밌게 하면 된다. 그래서 그거 듣고 마음이 좀 더 편해졌고 각오는 최대한 저는 재밌게 예능을 해보겠습니다. 네, 매튜의 세상을 보여주겠습니다. 私も実は緊張してるんですけども、ゴヌクさんにも聞いたんですが、ゴヌクさん曰く楽しくすればとても面白くなるよというふうに言われたので、私の覚悟としてはですね、最大限楽しいマシューの姿を見せたいと思います。はい、そんな楽しいマシューさんの姿、これからの撮影楽しみにしてます。はい、というわけでここまでいろいろなお話を伺ってきたんですけれども、ここで今日お越しの記者の皆様からもですね、質問をお受けしていきたいと思います。はい、じゃあまずお一人ずつ、ゴヌクさんからいきますか。 소원이 있다면은 일단은 올해 제로베이스원의 활동이 아무
이상 없이 좀 잘 마무리됐으면 하는 바람이고요. 뭐 멤버들 모두가 좀 다치지 않고 또 아픈 데 없이 활동을 잘 이어나가는 게 또 소원이고, 또 제로스 분들이랑 오래오래 같이 이렇게 활동하고 보고 또 평생 함께 하는 게 소원이지 않을까 싶습니다. はい、ですね、まず願いとしましては、今年のゼロベースワンの活動に何の異常もなく、スムーズに今年を活動を終えることができることが願いでもあります。またメンバーも怪我もせず、病気にもならず、無事に活動を続けられることも願いでもありますね。また、ゼロローズの方たち、ファンの方たちにもしょっちゅう会って、交流が設けられるような、そういう場が多ければというふうに願っております。はい、今日もね、ファンの方たち来てますから、よかったと思います。願いが叶っているんじゃないでしょうか。さあ、マシュさんは何か一つ願いが叶うとしたら叶えたいことありますか？ 저도 건웅이처럼 멤버들 늘 건강했으면 좋겠고요. 그리고 제로스 분들 항상 건강했으면 좋겠고 행복했으면 좋겠어요. 근데 우리는 팀으로 그 대상을 얻고 싶어서 우리가 더 좋은 노래 퀄리티를 열심히 달려가고 우리가 더 열심히 할 테니까요. 조금만 기다려주세요. 우리가 열심히 가보겠습니다. はい、私もですね、ゴルフさんと同じで、メンバーのみんなが健康で、また、ゼロスの方も常に幸せでいてほしいというふうに思っています。また、チームで活動していますので、やはり何か賞を取りたいというふうに思っていますので、歌のクオリティも上げて、歌も一生懸命頑張って、ものすごく活動をこれからもやっていきたいと思っていますので、皆さんちょっと待っててくださいね。一生懸命頑張ります。はい、とっても頼もしい願いをいただきました。さあ、まずは記者の皆様から質問いただきましたが、今日はですね、抽選で選ばれましたレミのプレミアム会員の皆様が参加されているということで、せっかくなので質問いただいてもいいですか？ 네, 너무 좋습니다. はい、とてもいいと思います。はい、では質問のある方。 너나 매력. 매튜 형의 만노 미력과 はい。 やっぱりその笑顔が一番いいな魅力です. 마시상. 네, 이 미소를 보고 있으면은 너무 기분이 좋아지고 뭔가 어떤 사람이 악의를 보여도 매튜 형의 웃음을 한번 보면 사르르 이렇게 풀릴 것 같아요. はい、まずですね、マシューさんの方が感動しましたというふうに言ってたんですけども、やはり彼の笑顔を見るととても気分が良くなります。また悪意を抱いた人がいたとしても、マシューさんの笑顔を見た瞬間にその悪意がスーッと消えていくような、それぐらいの魅力のある笑顔だと思います。はい。じゃあマシューさん、そのプレミアムな笑顔をですね、プレミアム会員の皆様に向かって見せていただけますか？ありがとうございます。照れますよね。はい。じゃあ続いてはマッシュさんから見た万能な魅力。はい。ゴルフさんの教えてください。 건욱이는 아이. 매력이 너무 많은데 내가 볼 때 내가 진짜 좋아하는 매력은 처음에 건욱이가 이런 오빠 멋지는 모습이 있는데 알고 나서 너무 착하고 마음이 너무 따뜻하고 그냥 항상 옆에 있고 싶은 사람이어서 건욱이는 진짜 인생을 열심히 살고 일을 열심히 하고 그게 너무 리스펙트라 합니다. 그래서 알게 되고 나서 건욱이 진짜 너무너무 좋은 사람이라고 생각해서 많은 매력을 여기 레미노에서 많이 보여줄 것 같아요. 잘 봐주세요. はい。 モヌクさんの魅力というのは本当にたくさんあるんですね。で、本当にかっこいいお兄さんでもあります。またとても優しくて心が温かくて常に横にいたいなというそんな存在です。で、また人生を一生懸命生きてきて仕事も一生懸命やっているので心からリスペクトできるそんな人だったと思っています。知れば知るほどにモヌクさんは本当に魅力的な方なのでレミのをご覧の皆様にぜひその魅力を見せていきたいと思っています。
はい、ということでお二人質問答えていただきました。バンドの魅力伝わりましたか？はい、ありがとうございます。さあ、もうお一方時間があるので伺いたいと思うんですけど、ファンの方ですって。ゼロベースバンド万能オフィス。 만능 오피스니까 はい。 뭐 좋을까요? 드려야 되지 않나? 가방, 이거 레미. 가방, 레미. 이な。どういうポーズがいいですかね。どうしましょう。こうカバンを持ってレミのっていう感じとかどうでしょ 레미노 아 出勤するスタイルですね。 아, 좋아? 이거 L인가 레미? 레미노 어. 레미노 아, 만능 레미노 L. 오피스 반노 오피스. おー、 도 じ 데스 까 ゃあ質問してくださった方に向かって 저스 やってみましょう。 좋아하는 것 같아요. 만노 오피스 あ、もうやってくれてますよ。 아리가토 고자이마스 はい。じゃあこれで決まりでいいですか？ OK。 좋다고 하네요 はい。 좋습니다. う。いいと言ってるのでこれでいいと思います。素晴らしい。じゃあせっかくなのでゼロベースワンの万能オフィスって言いながら2人でそのポーズやってもらえますか？ 그러면 오케이. 제로베이스원의 만노 오피스. 素晴らしい。おー좋은데すごいよかったです。はい、質問ありがとうございました。さらに番組への期待が高まったのではないでしょうか。ということであっという間なんですけれども、残念ながらそろそろ終わりの時間が近づいてまいりましたので、お一人ずつですね、今日の感想をお伺いしたいと思います。じゃあまずはゴルフさんから感想をお願いします。 네, 이렇게 또 일본에서 레미노의 만능 오피스를 촬영하고 또 MC의 자리에 한 자리 할 수 있게 돼서 너무 일단 감사하게 생각하고요. 이렇게 기자님들 모시고 또 저희의 프로그램에 대해서 설명해드리고 또 저희를 이렇게 소개해드릴 수 있는 자리를 가질 수 있어서 너무 영광이었습니다. 그리고 오늘 와주신 우리 제로즈들도 너무너무 고맙고요. 또 제로베이스원의 만능 오피스 많은 사랑과 관심 부탁드리겠습니다. 감사합니다. はい、まずですね、この日本のレミノで撮影をして、また MC までさせていただいて、本当に感謝しております。またこのように記者会見を開いていただいて、また番組の紹介をしていただき、私たちの紹介までしていただいたことについても光栄に思っています。またゼローズの皆さん、今日いらっしゃってくれて本当に感謝しています。で、これからこのゼロベースバンドオフィス、皆さんどうぞご覧ください。よろしくお願いします。本当にありがとうございました。 はい、ありがとうございます。では、マシュさんもお願いします。 건욱상처럼 레미노에서 이렇게 MC를 받게 돼서 너무너무 감사하고요. 기자분들 와줘서 너무너무 감사해요. 진짜 영광입니다. 그리고 제로즈분들 와줘서 덕분에 긴장을 더 한 것 같고 너무 재밌게 시간을 보낼 수 있어서 너무너무 감사해요. 여러분 오늘 남은 하루도 맛있는 음식도 드시고 항상 건강하세요. 너무너무 감사합니다. ですね、ゴルクさんがおっしゃったように、レミノの MC を務めさせていただいて、本当に感謝しています。でまたこのように記者の方もいらっしゃってくれて、とても光栄に思っています。またゼローズの方がいらっしゃったので、あまり緊張せずに楽しく行うことができました。本当にありがとうございます。皆さん今日一日おいしいものを食べて、そしていつまでも健康でいてください。本当にありがとうございます。はい、素敵なメッセージありがとうございます。ソク・マシュさん、パク・ゴヌクさんが日本で初 MC を務めます。レミのオリジナルバラエティゼロベースワンの万能オフィスは4月14日からレミノで独占配信がスタートいたします。それでは最後にソク・マシュさん、パク・ゴヌクさんから番組を楽しみに待っていらっしゃる方々へメッセージをお願いします。 네, 저희 제로베이스원의 박건욱과 성매튜가 MC를 보는 또 제로베이스원의 만능 오피스 많은 사랑과 관심 부탁드리고요. 또 많은 아티스트분들과 함께 또 여러분들이 팬분들이 원하시는 모든 미션들을
수행하는 모습들을 재밌게 보실 수 있으니까요. 레미노에서 4월 14일부터 많은 사랑과 관심 부탁드리겠습니다.はい、ですね、ゼロベースワンのそのマシューさんと私、オヌクの2人がですね、万能オフィスで皆さん、に愛されるような番組にしていきたいと思いますし、またいろいろなアーティストの方がいらっしゃるので、その方たちと一緒に願いを叶えていく、そういう姿もたくさん見ていただいて、このゼロベースワンの万能オフィス、皆さんがたくさん愛して関心を持ってくれるようによろしくお願いします。はい、これからね、またどんなゲストが出るのかもワクワクしますけれども、これから撮影というマシュさんも最後一言お願いします。 네, 레미노에서 건웅이 하고 저 하고 다른 아티스트들 많은 모습들 보여줄 수 있을 것 같아서 많이 봐주시면 너무 감사하고 우리가 재밌게 하겠습니다. 약속입니다. 이건 진짜 너무너무 사랑하고 관심 많이 부탁드립니다. 감사합니다. はい、ですね、レミノでモノキさんと一緒にいろいろなアーティストの方をお迎えしてたくさんの姿を見せたることになるんですけども、本当に皆さんに感謝しておりますし、また本当に楽しいものにするというふうにこの場で約束させていただきますので、皆さんどうかこの番組を愛してくださり、関心のほどもよろしくお願いします。はい、頼もしい言葉ありがとうございました。감사합니다。それではご起立ください。はい、ということでここまではゼロベースワンのソクマシューさん、パクゴヌクさんでした。